今日は某オンデマンドチャンネルで AKB、37枚目の、CD 選抜総選挙アピールコメント一挙公開が8時からあるそうなんですが、それよりもこの会場に来てくれたあなた柱を飛ばしてボスも飛ばしてあなたと、そしてみんなの推しメンリッキー台風です。言い過ぎたいいよね。今日はこの調子でみんなの推しメンになったつもりで、みんなのために最後まで暴れまくって体力使い果たすのがメタルだから最後まで、ずーっとこの調子でいきますのでついてきてください。よろしくお願いします。
それでも飛び立つ心の中、思いのままに高く手に舞い上がれ Waiting for your chance その時が来たリッキー台風がお届けするリッキー台風のお時間です。サビの部分で台風とみんなで台風を呼び起こします。練り子みたいな感じでみんなでやります。最初に先輩台風一家のみんなにやってもらうので、その後続けて今日から強制的に台風一家の皆さんも一緒にやってみてください。One, two, one, two, three, go! 巻き込んで吹き荒れろ Hey! 舞い上がる Hey! Wicked typhoon だろほんで
台風31号温帯低気圧に変わります。